県内の感染者の状況ですけれども、本日柏崎市で1名、新潟市で2名の新たな感染者と1名の再陽性の方が確認されました。4月21日開催の前回会議から、本日までに感染者が7名、増えます。うち感染経路が不明な方は5名となりました。今週火曜日に事業者団体等の皆様に対しまして休業要請の協力をお願いいたしました。多くの事業者の皆様からご協力いただいておりますが、引き続き呼びかけを行っていただきたいと思います。また県といたしまして事業者の皆様の事業継続を支えるために民間金融機関を通じた新たな資金繰り対策として3年間の実質無利子保証料ゼロの新型コロナウイルス感染症対応の融資を行うこととしたところです。合わせて国の持続化給付金、雇用調整助成金の活用などについてしっかりと事業者の皆様に周知していただきたいと思います。またコロナウイルス感染症の影響を受けて収入が減少している生活者の皆様に対するさまざまな各種の支援が用意されています。これらについてもしっかりと県民の皆様に周知していただくようお願いいたします。医療調整本部でありますけれども、この週明けに事務局の体制を強化いたします。また容体が安定している方に、移っていただく宿泊施設の準備も整いました。調整本部においてはこの方々の健康観察に万全を期すとともに引き続き医療提供体制の充実に努めていただきたいと思います。そして本日大型連休を前に広域的な人の移動を極力減らし感染拡大の防止と早期の収束を目指すための行動を東北新潟地域が一丸となって呼びかける東北新潟緊急共同宣言を発表いたします。大型連休を控え旅行観光などで都道府県をまたぐ移動は厳に控えていただくよう強く呼びかけを行ってください。各部局においては全庁を挙げて連携協力して対応を進めていただきたいと思います。私からは以上です。